それではこれよりミーティングを始めます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしく。ってなんか本格的じゃん議長が京子先輩ですから。京子じゃなくてビートね。あ、生徒会長なんだっけ。そういうこと。じゃ早速今日の議題ですが、今度ブルーミーカフェで開催される花とローズのイベントについて話し合いたいと思います。どんなイベントにしたいか意見はありますか。はい。じゃあ花から。やりたいことはいっぱいあるんだけど、ローズちゃんとやるならお花をいっぱい使ったお茶会がいいかなって。おー、いいね。ここに大きな花壇を作ってファンのみんなには好きな種を持ってきてもらうの。種？うん、愛情たっぷりに育てて咲いた花をブレンドしてフラワーティーとかフラワースイーツを作るんだ。うん、ワクワクする。さすが花、夢があるでしょ。でもさ、それってものすごく時間かかるんじゃない？種から芽が出て花を咲かせるまでどれくらいかかると思う？そうだよね、今回はちょっと難しいかな。ローズはアイディアある？もちろん。題してメイクアミュージックフェスティバル。メイクアミュージック。アイカツ留学をしてた時さ、現地の人と音楽で通じ合ってすっごくゾクゾクしたんだ。だからイベントではファンと一緒にいろんな楽器を演奏して一つの曲を作り上げたいなって。楽譜なんていらない、その場で自由にセッションするの。すごい。でも楽器ができない人もいるよね。え、あー、確かに。運動会とかどうかな。ローズ組と花組に分かれて。ダンス大会は？サンバに合わせて倒れるまで踊り続けるみたいな。バレエ教室？カラオケ大会？料理コンテスト？ヨガ教室？あとはなんか全然決まんないね。意見もバラバラだしね。でも二人のアイディアには共通していることもあるじゃない？え？何？ファンと一緒に楽しむイベントにしたいってこと。二人ともファンのことを考えてアイディアを出してる。あ、そうかも。うん、せっかくならファンに楽しんでもらえるイベントにしたいもん。だったらファンに意見を聞くのもありじゃない？じゃない？え？これって生配信中！ちょっと待って、嘘！うわぁ、もう、いつから？もちろん最初から。泉さんからカメラ渡されたんだ。トップアイドルのリアルなミーティングってファンの子も興味あるかもって。もう先に言ってよ。それじゃあその二人は撮れないでしょ。それはそうだけど、私変なこと言ってないかな。言ってた。うわー、訂正させて。手遅れ。てか花、そうやってあたふたしてるのも配信されてるんだよ。あ、そっか。おー、反響すごい。二人のプライベートが見れて最高。リアルミーティング初めて見た。スノハナちゃんも可愛いだって。みんな喜んでくれたみたいだね。まあそういうことならよしとする。うんそれでは集計結果を発表します。ファンにイベントのアンケートを取ったところ、一番票が多かったのはお茶会とダンス大会、それからヨガ教室と料理コンテスト。え？そんなに？面白い。どうする？それ全部できるかな。私も思った。お茶会をしながらダンスもヨガも料理もやっちゃえばいいって。うん、全部やっちゃおう。そういうことで進めていこう。ということで今日のミーティングはここまで。ありがとうございました。バイバーイ。またねー。